皆さんこんにちは、豆です。たまです。皆さんは夏に向けてダイエットを始めてますか？ダイエットって初めて見たものの痩せなかったら結構不安になるじゃないですか。ただこのダイエットっていうのは実は想像以上に簡単なんですね。というのも皆さんがなかなか痩せないって悩んでる背景としては、そもそもダイエット方法が間違ってたりとか、食べるものや運動が間違ってたりとか、そういった知識っていう部分が間違ってるケースが多いんですね。なので僕らも今ダイエット中なんで、僕らがおすすめするダイエット方法っていうのを今日は紹介します。今ダイエットを頑張ってる方で、今自分のやり方って合ってるのかなとか不安だなと思う方は参考になると思いますので、ぜひ最後までご視聴ください。朝一は EAA12g。 今ね、僕らダイエット始めて2ヶ月ぐらいなんですけど、だいたい約ね3キロぐらい落ちた。でも結構ね緩めにやってんの、ダイエット。だいぶ今回緩いよね。うん、お菓子とかも普通に食べるし、この間とんかつも食ったしな。うんで、俺らがやってるダイエットっていうのは脂質制限ダイエットって言って、いつも紹介してるんですけど、脂質を制限して炭水化物とタンパク質をたくさん摂るダイエットなんですね。なので、まあ、ラーメンとかも食べれるし、とんかつも食べれるし、調整次第でね自由に効くっていうのがマジでおすすめのポイント。ただね、調整するって言ってもやっぱり分かんない状態で調整ってすごく難しいと思うんで、だからこそ今日の一日をね参考に、調整の仕方っていうものをね、ぜひ参考にしてみてください。最近事務所にね部屋からお香を持ってきた。桜の匂い。今日の朝ごはんはカツオ。このカツオってね安くて高タンパク低脂質なんでね、めちゃくちゃ優秀。ちなみにね、このカツオの刺身さ、めちゃくちゃ安いのよ。俺も当時一人暮らし高い準備してる時によくねスーパーで半額のやつ買ってたんだけど、これ 100g ねタンパク質27あるの。優秀だよね。めちゃくちゃ優秀なんよ。だけど大体どこのスーパーとかでも 200g で400円とかで売ってるから、本当にねコスパのいいタンパク質です。ご飯 200g、 カツオ 100g。 このねおすすめする脂質制限ダイエットではね、こうやって低脂質にして炭水化物を摂る、この組み合わせの食事を摂りながらダイエットしていくんですけど、よくね脂質制限ダイエットを俺らが紹介してなかなか体重落ちないっていうコメントももらうんですよ。そういう方に当てはまってる2つの共通点っていうのがあって、1つが脂質を減らしすぎてる。やっぱ油を減らしすぎっていうのはね、それもそれで良くないよね。で、2つ目っていうのが炭水化物を減らしすぎてる。これもエネルギーとかがないから脂肪が燃え、うまく燃えなくなっちゃうのね。だからそういう人はね、ぜひね調整をしてみてほしい。で、今玉が話したね調整方法があるんですけど、よくあるのが1日だけ変えて、反応なかったから戻すみたいなあるな。あるじゃん。あるある。それはね分かんないんですよ。だいたい変えてみて1週間ぐらい経ってから変化感っていうのが分かってくるんで、まず試したら一旦ある程度の期間取って継続してみて、そこでダメだったら変えるっていう方はね、ぜひねやってみてください。本当にね、この脂質制限ダイエットはさ、米も食えるし、こうやっておかずも食えるからね、本当にみんなにお勧めしたい。あのね、マジで初心者に向いてるの。今俺らも2ヶ月で3キロとか痩せてるけど、本当にゆるくやってるのね。それでも全然ストレスなく痩せるから、初心者とかこれからダイエット頑張っていきたいっていう人には特に向いてるダイエット。ご飯食べ終わって何してんの？あれじゃん、お腹空いちゃったんでね。これ久々にインスタントの買ったんだよね最近ね。まあこれ脂質17とかなんだけど、さっきの多分脂質が1もないぐらい、足りなすぎたからちょっとね食べます。今日ラーメンのスープにねほとんど脂質入ってるから、スープ残せばねそんな取らないもんね。俺スープはね飲まないんだよね。飲まない。こういうさ、カップラーメンとかさ、インスタントってさ、たまに食べるとうまいよね。俺よくさ、YouTube 撮影してる時に夜とか食ってたんだよな、この懐かしい。作業しながら食う深夜のラーメン。うまいんだよ。めちゃめちゃうまい。うまいんだよ。いつも通り、毎食後はこれだけの量飲みます。もう20粒くらいかなぐらい全部飲む。もういつもね、俺らはね、こんだけ飲んでんだけど、ダイエット中はね、特にね、ビタミンはもう欠かさずに飲んでますね。ビタミン C はね、最近はこの粉末状の飲んでます。今日はね、外出して筋トレするんで、いつも通り EA、俺らがね、監修してるやつと、マルトデキストリン、もうこの2つ欠かせない。あとはできたら、クレアチンとグルタミン、ここあったら完璧。今日も本屋さんへ挨拶。大井町でもサイン置いたから見てみてね。今日も本屋に挨拶しに行ったんだけど、やっぱりね僕らはねこういう目の前のことを丁寧にやる、もうこれしかないと思ってる。正直ね、これをやったら次の日に本がたくさん売れるかって言ったらそんなこともないと思うし、ただねこういう丁寧なことが一つ一つね重なって長期的に見た時にね、きっとねみんなの元にサインとメッセージが届いて本を買ってくれる人もね多く増えると思うんでね、それを信じてやります。僕らもね普段皆さんに筋トレダイエットは本当にコツコツ続けることが大事だよって話をしてるんですけど、それをね僕らが実際にやることでこういった話の説得性とかもね全然増すと思うので、僕らも、ね、背中を見せていきます。ダイエット中は海鮮、外食中は刺身とかこういうそばとかをね頼んどけばね間違いない。これから筋トレ、今日はね肩と腕のトレーニングをしていくんですけど、特にね肩と上腕三頭筋、ここ鍛えることでフォルムがねよく見えて体がねでかく見える部位なんで、今日はねここね中心にやっていきます。これからねこのイージーバーというものを使った種目を2種目やるんですけど、鍛えていくのはねこの腕の裏側、上腕三頭筋なんだけど、ここがね腕の3分の2以上の筋肉量を占めるのね。だから夏に向けて太い腕を作りたいっていう人はね、これからやる2種目をぜひやってみてください。一番最初の種目でミリタリープレスっていうねこうバーを上げる種目やったと思うんですけど、あれね結構ね重かったりとか慣れてなかったら、ね、難しかったりするんですよ。ただねこのショルダープレスっていうねマシンは初心者の方でもやりやすいし、こうねマシンで軌道が決まってるんで怪我もねしにくいんですよ。なんで今ねこれ追い込みでやるんですけど、大体これもね10回3セットぐらいではね効いてくるんで、ぜひね肩のねここねフロント部分鍛えたいっていう人はねやってみてください。
帰ってきて、今日の夜ご飯は馬肉。皆さんが食材選ぶときに、これ選ばない方がいいですよっていうものがあるんでね、一個紹介するんですけど、これね、間違えて買っちゃった、冷凍のハンバーグなんですよ。で、これのね、脂質が18なのね。まあちょっと多いじゃん。で、タンパク質が12なの。まあ18なんで、まあ食べれるは食べれるんですけど、タンパク質よりも脂質が超えちゃうものは、俺らはね、ほとんど食べない。そうだね、特にこの脂質制限ダイエット中だったら、なおさら食べないね。せめて、18あっていいから、タンパク質の方が上回ってほしい。まあ20とかあったら、まだいいかなっていう感じ。だからこうなった時にはもうタンパク質食材っていうよりか油だね。油を食べるっていう感じですね。夜ご飯が白米150の馬肉100。これもね、ふるさと納税で届いた馬肉です。馬肉もね、本当に低脂質でね、高タンパクなんで、自分へのご褒美でね、たまに買ってみるとね、めちゃくちゃいいと思う。今日ね、脂質制限ダイエットを紹介したんだけど、ぶっちゃけここまで多分ね、すげえいい話なんだよ。痩せるしみたいな、すげえ海鮮とか馬肉とか食ってみたいな。だけどさ、そうなるとさ、いや騙されねえぞって思う人も多分いるんだよね。まあデメリットはあるよね。やっぱデメリットはね、これあるんですよ。で、それはね、俺らも冒頭に話したんだけど、体重の減りがね、ゆっくりなのね。まあそれがやっぱほんと脂質制限ダイエットのデメリットかなと思ってて、ただいい点としては、やっぱ脂質制限ダイエットって本当にケーキとかラーメンとかもカロリーとか PFC を調整すれば食べることはできるし、体重がゆっくり落ちるっていうことは、言い返せば筋肉量がしっかりと残しながらダイエットができるっていう部分があるんで、リバウンドリスクとかすごい低いんだよね。だからそこはね、いい点と捉えるか悪い点と捉えるかはマジで個人の自由。そう、なんかね、脂質制限ダイエットはね、制限がないんだよね。うん、糖質制限ダイエットだと糖質を食べた瞬間に終わりなんで、もう一気にそれまでのダイエットがチャラになっちゃうぐらいな感じなんだよ、糖質制限ダイエットって。 ただこの脂質制限ダイエットっていうのは、例えば飲み会があったとか友達とのご飯があったとかっていう時にも調整ができるっていう点で、やっぱね、やりやすい。やりやすい、うん、だからね、なんかすっげー細かく言っちゃうが、脂質制限っていうよりも脂質管理だよね。うん、うん、あっちは糖質制限なのよ、マジで。で、脂質は1日どれぐらい取るかっていうと、1日ね、ダイエット中だと40から多くても50、まあ、取りましょうって話をね、いつもしてるんですけど、そこでよく来る質問で、脂質を40から50に抑えれば何カロリーでも取ってもいいんですかって聞かれる。うん、そこは違くて、なんで脂質を40から50にするかっていうと、そもそも脂質制限ダイエットって要はカロリー制限ダイエットなのよ。で、脂質っていうのはタンパク質、炭水化物、脂質の中で一番カロリーが高いので、そのカロリーが高い脂質を抑えれば、それは全体のカロリーが少なくなって痩せるよねっていうダイエットなんですよ。なんで、いくら脂質を40から50に抑えたとしても、炭水化物を取りまくって、タンパク質取りまくってカロリーオーバーしたら全然太るし、だからそこは勘違いないように、まあ脂質をね、基本的に40から50にすれば大体の人はカロリーが収まるはずなんで、一旦それをね、目安にやってみてください。でもダイエット中の絶対ルールはマジでカロリーね。ここ守んなかったら、脂質をいくら気をつけてたり、タンパク質いくら気をつけてても太ります。そう、そこだけね、勘違いがなければマジでね、痩せるので。うん、今ね、前プロテインでね、足りないやつをね、補填しようとした。すっげー量買うの一回で。よっしゃー、今日はね、ちょっとみんなに話そうかな。今日はもう朝からさ、脂質制限ダイエットのことについて話してきたんだけど、ただね、ここで一個聞かれそうだなと思っていたから、最後に言いたいんだけど、糖質制限ダイエットってどうですか？多分これ聞かれそうなんだよ。で、一つね、みんなに言いたいのは、俺らが今ね、この豆玉の筋トレ日記っていうチャンネルで発信してる情報すべては、実際俺らが経験して、俺らが成果を残した情報を元に発信してるんで、豆玉のことをマジで信用してほしい。今ね、いろんなこういう SNS がさ、発達した中で、いろんな情報っていっぱいあるじゃん。うん、もちろん中には糖質制限ダイエットの方が痩せたよっていう意見もあれば、脂質制限ダイエットの方が痩せたよっていう意見もあれば、中にはね、 EA って効果がないっていう人もいる、うん、人工甘味料で副作用がやばいんじゃないか、健康被害が多いんじゃないかっていう、そんな意見ってね、いっぱいあると思うし、ただその意見ってどれもね、正しいとは思うの。ただそれぞれの考え方によって正しいか正しくないかっていうのはめちゃめちゃ変わってくるのね。もちろんさ、一般的にはさ、学歴社会って言われてるけど、ただ中にはそんなね、頭のいい大学とか頭のいい高校とか出ないで起業した方が成功っていう人もいるし、それってやっぱ人によって考え方とか違うじゃないですか。だからみんなは俺らにね、なんかいろいろね、質問してくれるのは嬉しいんだけど、ただ本当に俺らのチャンネルで情報発信しているものを全ては、俺ら自身が結果を出した情報を元に発信をしてるんで、そこだけはね、マジでね、俺らのことを信用してダイエットを試して、一度自分でね、経験してみてほしいです。だからこれもね、本当にいろんな動画で話してますけど、まあ僕らはね、企業案件とかも本当に自分たちが使っていいと思ったものしか絶対受けないし、これから自分たちが作っていくサービスとかも自分たちが本当にいいもの、自分たちが心から納得できるものしか作らないし、動画もそうだよね。だから、まあ、そこに関してはね、まあ、僕らの性格を見れば分かってくれると思うんですけど、本当にね、こう自分たちの芯とか自分たちが大事にしたい信念っていうのをすごくね、強く持ってる2人なんで、ぜひね、そこは信頼して、でもしね、まあ、信頼できないよっていう人だったら、僕らの動画を見なきゃいいし、うん、っていうだけだと思うんで、ぜひね、僕らを信用してくれる皆さんには、常にね、僕らがいいと思うもの、真実を伝え続けていこうと思ってるんで、ぜひそういう目でね、今後も豆玉を見てもらえたらと思います。だからこそね、俺らのチャンネルを見てるみんなは本当に仲良くしてもらいたいし、コメント欄でね、たまに誰か頑張ってる人に対して、これは違うんじゃないのって
言い合いをしてる方結構見るのね、うん、ただ言い合いしたってさ、せっかくダイエット頑張ってる人かわいそうじゃん。だからみんなで頑張ろうっていう精神で、ぜひコメントもね盛り上げてもらえたらなと思います。というわけで僕ら日本一の筋トレ YouTuber を目指してこれからも頑張りますので、ぜひ応援してくれる方はチャンネル登録高評価お願いします。また次回の動画でお会いしましょう。バイバイバイ。本当にね、豆はね買い方がわけわからん。でもまとめましょうかじゃん。なんか1個でよくねえ、しかも全部バラバラだし減ってんの、全部あんの中途半端に。お前これねえじゃねえ、捨てろよお前。